皆さんこんにちは。非常識な教室集客コンサルタント高橋貴子です。本日のテーマはビジネスの鉄則は欲しい人が欲しい時に売ること、あなたの教室では何が売れるのか考えてみようということについてお話をしてみたいと思います。いろいろな世間状況とかですね、変わったりすること多いですよね。それが天変地異、例えば台風が来る、大水洪水が来るとか、あとは最近で言うと、感染症コロナですね、そういったもので世の中の状態が変わっていくと、その時やっているビジネスが全てダメになる場合もあるし、減収減益になる場合もあるし、逆にそういう時だから伸びるビジネスもあったり、世の中が非常にこう混沌とした形で天地が逆になるような、そんな感覚になるような場合もあります。でその時に、何を考えたったらいいのかっていうのが、全てのものが全体的に全部売れていくわけではないです。だけれども、例えば今まで不況だ不況だって言われている時にでも売れ続けるものとか、あとは根強いコアなファンがいるようなものっていうのは、あまり景気に左右されずに、関係ない人たちにとっては関係ないっていう状態で売れ続けたりするものもあるんですね。例えばこの辺りで言うと、アニメとか漫画っていうのはあまり売れ行きは変わってないはずです。要はその漫画が盛り上がっていたりとか、最終回に近くなっていくっていうと否が応なしに盛り上がるので、その方たちとかそれを読んでいるファンの人とかがいる限りには全然問題なく、ものは売れていきます。ですので、全てのものが不況になって全部のものが売れなくなるっていうことではなく、世の中全部バランスっていうことになっているので、教室業においても当然売れなくなっていくタイプの教室業と、逆にそういう時期をバネにして売れていく教室業っていうものはあると思います。で今日のテーマは、そんな中で、自分の立ち位置をどういうふうに捉えて、自分の教室では何が売れるのかっていうのを改めて考察するヒントときっかけになったらいいと思い、お話をしています。はい、ということで、本題に入っていきたいと思います。まずですね、一番の鉄則は、欲しい人が欲しい時に売るっていうのが一番商品が出ていく上では楽な売り方なんですよね。よくこんな例え話があります。砂漠を歩いていて、その人が何かのトラブルとかでお水とかがなくなって、でそのお水で困っている人の前に、例えば自分が買った100円のペットボトルとかがあったとして、その悪い人はそんなにいないかもしれないですけどね、そのペットボトルを100円ではなく100万円と言ったとして、その人がそのお金を生きて帰ったら払えるようなタイプの人だったとしたら、それは売れたりする場合があります。これは極端な例であって、要はその時にその人たちが欲しいものであれば、価値価格が変わっていくということなんですよね。ですから基本的には、その何が今売れるのか、どういうものが求められているのかっていうものを調査したりとか、あと調べたりとか、情報を手に入れるっていう能力がないと、ただ沈んでいくだけになります。じゃあ欲しい人が何を欲しい時にどう販売していくのか、販売っていう言い方はもしかしたらちょっと違うかもしれないです。欲しい人が欲しいものがある時に、こういうものがあるよと多分紹介するだけでいいです。紹介するだけで、欲しいです、それはいくらですかと言われた時に答えればいいだけなので、よく営業とかセールスっていうものを売り込むことっていうふうに勘違いされてる方とかいらっしゃるんですけれども、あれは売ってるのではなくてですね、その人が本当に欲しいっていうふうに言ってるものを
適切なタイミングと適切な金額を提示するだけで物っていうのは動いていくので、そのあたりを勘違いしない方が多分いいです。で、じゃあ例えば今までの価値観とか世の中が変わった時に何を考えていかなくちゃいけないのかっていう話なんですけれども、具体的に何を変えるかっていうのものをお伝えしていきたいと思います。まず1つ目ですね。1つ目は、売るものを変えるということになります。ということは、例えば、そうですね、教室業で言うと、私がじゃあパン教室だった時の話をしましょう。パン教室だった時に、そうですね、飾りのパンとか成形が、綺麗なパンっていうものを売りにしていた時に、世の中の状況が変わって、そういったものよりももっと綺麗なものとかプレゼントとかそういうことを言ってる場合じゃなくて、実質的なもの、美味しく食べれて保存ができてっていう。そういうパンが欲しいと言われたら、何を教えるかっていうと、多分食パン教えます。角食っていう保存が効きやすくて、重ねることができて、貯蓄っていうか貯蔵できるタイプのものでっていうふうに、状況が分かれば教えるパンが変わると思います。大人女性のための、おしゃれな天然酵母パンっていうのを私は教えてましたけれども、世の中の情勢が変わって、いや、そういうものじゃなくて、旦那さん、子供も含めた家族で楽しくパン作りをするのが世の中の常識になっていって、変わってしまったって言ったら、そちらにシフトしたパンを多分教えます。だからその時に求められているもので、何が売れそうかって売れ筋に合わせて自分の売り物サービスを変えていくっていうことがまず1つ目になります。あとは、2番目、価格を変えるっていうことですね。価格を変えるっていうのは、例えばそのパン教室の時に、当時高めの方の講座だと9500円とかっていうものがありましたけれども、それが安くないと売れないような時代とかになってしまっている時には、やり方とか内容を変えて6000円台とか7000円台にできないかっていうのをおそらく考えたはずです。で、逆にまた状況とか世間の状況が変わって、たくさんの人数に教えなくてもいいから、とても変わった特殊なパンを習いたいっていう人が多い状態になったら、多分1万円とか1万2000円とかっていう形で値段を上げて販売をするっていうことをおそらくしたと思います。ですから世間状況が変わると価格を変えるっていうこともあり得るので。そういったことも当然考えていくっていうのがまず一つになります。3つ目がですね、売り場を変えるです。売り場を変えるっていうのは、単純に私は横浜でパン教室をやってましたけれども、異常にどこかのエリア地域で私のパンをめちゃめちゃ習いたい人が、横浜には3人ぐらいしかいないのに、とある特定の地域に100人いるっていうのが分かったら、出張してもペイできるんだったら、そちらに行って教えればいいっていう計算をすることもできますし、あとはその売り場っていうことなので、私が、対面がメインでやっているものを、全国区だったらオンラインの方が売れるよっていうのが見えたら、当然オンライン、ちょうど今がその状況なのかもしれないですけど、オンラインにシフトして、売り場を変えるっていうことですね。それも売り場を変えるっていうことになります。だからそれが3番目の方法ですね。で、4つ目の方法は、これは、ちょっと人によっては受け入れがたい話になるのかもしれないですけれども、もうパン教室がニッチもサッチもいかない、もうどうやっても商売として成り立たないなっていうのが見えたら、見切って、違う商売でやっていくということですね。基本多分ね、それはなくなるってことはないですよ。今極端な例で言ってるだけなんですけれども、だから普段からその1個なくなってもいいように、
違う業種業態と違うやり方と違うお客さんの層を持ったビジネスを3つぐらい本当は同時並行でできると、何か1個ダメになった時とかでも次のとか次のっていうので、また立て直すこととかができるので、本当は、大変なんだけど、リスクヘッジって言って、保証をね、かけるっていう意味では本当は3つぐらいお仕事やってるのがいいですね。前にもちょっとお話ししたかもしれないんですけど、法人と個人っていうものを持っている場合には、法人だけしかできないビジネスの形態を持っている方ももしかしたらいるかもしれないんですけど、通常自宅教室って個人なはずなんですよ。だけど法人からのお仕事の割合がものすごく多いっていう人は、できれば法人のお仕事の割合は3割以下に抑えた方がいいです。教室業の人に限ってはですよ。法人が法人と付き合う部分には当然全部法人だから当たり前なんですけど、それは会社っていう大きな規模でなってた時には、その法人の中でも種類を変えていくっていうことがどの道必要にはなります。だけれども、教室の先生が、法人100%っていうのはないと思うんですけれども、景気が悪くなった場合にその法人って倒産することも当然あるし、外注パートナーっていうのをどんどん切っていくケースが非常に多いので、社員守らないといけないから、ってなると、そこでお仕事がすごく比重が大きかった場合、ドカッと一気になくなるケースがあるので、基本的には B2B と言われているものよりも B2C と言われているものの方が、不況とかそういう時には強いと言われています。なので、3割以下に抑えておくっていうのが、あまりこう狂ったりとかしない、ドカッとなくなったりとかしないっていう意味では、一つの売上構成比の考え方だったりします。で、あとは、もう一つそれにちょっと近いんですけど、自分を変えるっていうね、5つ目が自分を変えるっていうことです。自分を変えるっていうのは、もちろんその3つぐらいある職種の1個潰してもう1個するっていう意味も自分を変えるにかなり近いんですけど、自分がやったことがないことをもう覚えてトライをしてでも、その時期に流行りそうなものないしは、うまくいくもの、そして自分の気持ちが上がるものでブランドの破綻がないもの、破綻がないものもちょっと必要なんですよ。ビジネス一貫性があった方がいいので、ミッションと呼ばれる部分は軸はぶらさない方がいいです。例えば私の法人のミッションは、女性が輝ける形で人生を過ごしていけるような、仕事のスキルであったりとか、経済の自由であったりとか、そういったものを支えるプラットフォームを作り提供すること、これが私のミッションなので、ここからそれたものは、いくらビジネスを変えても会社を潰さない限りはやらない方がいいということになります。その内容に沿ったもののレベルの範疇で提供するものを変えていくっていうのは、ブランドに破綻がないので大丈夫なんですけれども、その上において自分が変わる、自分が、やるべきこととか内容とか新しいことを覚えさえすれば、必要な人にその必要なミッションにおいたサービスを提供することができるのであれば、そちらを行っていくということも必要になります。ですから、今その先生たちとか、いろんな相談とかを受けてるんですけれども、自分がやりたいと思うことに対して執着がものすごくあると、そのための執着をめちゃめちゃ頑張りますよね。でも世の中とか、あとタイミングが欲してないものをいくら売っても売れないんですよ。であれば、本当に売りたいものがそれだったとしても、今は一旦抑えておいてでも、売れるものは何だろうかっていうのを考えて、そちらの内容を売っていく、ないしは職種替えをしてでもやっていくっていうことだって、続けるっていうことから考えると必要になる場合もあるんですよね。で、これが執着がしてしまって、いや、せっかく私こんな資格持ってるし、やりたいことをやりたいようにやりたいと思ったから教室やってるのにって思ってる人が、閉鎖してしまったりとかですね、廃業する方っていうのもいるのは固執しすぎるからです。
で、世間の常識と自分の常識は違うっていうことも理解した方がよくって、そもそも常識っていうのがないんですよね本来は。例えば20年前の常識と言われている世間の感覚と今の常識っていうのが変わってきている。だから常識は常識であって常識でないっていう感覚なんですよね。だからその時の時代が作るものが多分常識って言われるものになってしまってるので、それから外れてるのが別に全て悪いことでもないし、その中に染まるのがいいことでもないので、冷静に見極めていくっていうことが必要になるので、私の場合には考え方の基準として非常識、飛ぶ常識っていう言葉を大事にしているのはそういう意味です。ですからまとめますと、ビジネスの鉄則は欲しい人が欲しい時に売ることということになるので、5つの項目に当てはめてみて、あなたの教室では今何が売れるのか、その売れるものを売っていくっていう考えにシフトすることができるかどうかっていうのが、今後も生き残っていける、変革して変わっていくことができる教室を作ることができるかどうかの、重要なキーポイントになりますので、そんなところも合わせて考えてみていただければというふうに思います。それでは。